すごいね。よいしょ。次は。信頼を変えるとでも、盗賊でない限り心を通わせることなど永遠にできん。長老のおっしゃることはよく理解した。だが我は意を決した。変えるつもりはない。いいじゃろう。ならばニュースたちに告げ、お主の竜尊の名号と力を奪い取るまで。初めて剣木を鎮圧する使命を受け入れた竜尊。それ以来、歴代の竜尊は剣竜太夫殿に戻り、古海の潮を引いて剣木の封印を固めてきた。思い出したのか。ああ、三宗を礼拝し、逆茂木を朝觐せよ。これで玄魂の奥深くにつながる道が開くはずだ。何それ、なぞなぞ。三宗を礼拝ってどういう意味？心配するな、俺についてこい。こんなに立派な宮殿をあっさり手放すなんて、うちだったらもったいなくて眠れなくなっちゃいそう。寿命族にとって仕方のない犠牲だったんだろう。人間境で剣木を封じる。しまよ。長老のおっしゃる。ここが一つ目の三宗を礼拝する場所だ。この封印を解けば玄魂に一歩近づく。封印ってこの変な形をした石灯籠のこと？ああ、順番に石灯籠に触れることでここの封印を逆転できたはずだ。ではよろしく頼む。うん、やってみよう。手合わせしてみない？石灯籠と台座と台座の間に結構な差があるんだね。よく見ると石灯籠と台座と台座の間に結構な差があるんだね。石灯籠と台座と台座の間に結構な差があるんだね。
軍、帝運のことはもう聞いた？ああ、フゲン殿から報告を受けた。まさか元老がそれほど深く潜り込み陰謀を張り巡らせていたとはな。この件については事後に運気軍が調査を行う予定だ。今は元老を止めることに集中しよう。誰だ？聞き覚えがある。一体客をもてなさないと。諸悪退散、一心同期。炎のエリオ、断ち切れ。厄介を避け、亡者再臨。やっ、蝶と共に散れ、スターレイファントム。
タンフーは言った、ユーソンのみがここに入れると。あの裏切り者はとっくに死んだ。貴様は何者だ。ユーソン様に何をし渡している。何をする。あの子が今どう過ごしているか見たいだけ。ただあの子に会いたいだけだ。素性の知れない侵略者か。この声に聞き覚えが。その程度。大丈夫、問題はない。厄介を避け。亡者再臨。炎のエリオ断ち切れ。共に散れ、スターレイファントム。ここの封印は剣木が蘇る前からすでに弱まっているようだ。この先は忌み者が救っているようだ。用心して進もう。亡者再臨。炎のエリオ断ち切れ。ぐるりん。
ダイヤモンドあげるね。やっ、同点元気超無一角はっ。どうした、厄介を避け。天使を授けん、償いたまえ亡者再臨。炎のエリア断ち切れ。同点元気超無一角はやっ、くるくる、こんな大きなダイヤモンドあげるね。厄介を避け。天使を授けん、亡者再臨。こんな大きなダイヤモンドあげるね。同点元気超無一角はっ。炎のエリオ断ち切れ。壊れちゃう。厄介を避け。天使を授けん、償いたまえ亡者再臨。こんな大きなダイヤモンドあげるね。厄介を避け。同点元気超無一角はっ。先ほどの巨獣が踏んでいた石板はここの封印と何か関係があるのだろうか。先ほどの巨獣が踏んでいた石板はここの封印と何か関係があるのだろうか。これでよし。
3つ目の封印に向かうぞ。これ、なんだろう。おっと、むやみに寿命族には触れない方がいいよ。寿命族？この真珠が寿命族なの？寿命族は命が尽きると枯海に帰り卵と化す。そして幼児となって生まれ変わり水を出るんだ。不思議。客をもてなさないと。諸悪退散。一心同期。蝶と共に散れ、スターレイファントム。炎のエリオ、断ち切れ。緊張なさるな、竜士殿。私も獣王子も形だけやったんですね。剣木の封印はとても重要なもの。必ずその安全を確保しなければならない。剣木の鎮圧は寿命族の務め。ならばしかと肝に銘じておく。前代の竜尊と同じ過ちは二度と起こしてはならない。ああ。雲気将軍と獣王子、彼らは定期的に林縁鏡を確認しに来ていた。授けん。亡者再臨。蝶と共に散れ、スターレインファントム。一心同期。目標を狙うほどこの鎌は速くなるのよ。諸悪退散。
償いたまえ。三層の最後の一つだ。亡者再臨。
かよ避け償いたまえ諸悪退散どうかしたのか封印の解き方の検討がつかないようだが。うん。試しに周辺の壁画を調べてみてはどうだろう。封印と何か関係があるかもしれない。どうかしたのか封印の解き方の検討がつかないようだが。うん。試しに周辺の壁画を調べてみてはどうだろう。寿命の同時、古縁の連携、前世の研究、来世の死。この壁画は寿命族が雑輪してから年配の同胞に導かれ成長する歳月を描いている。不思議な壁画、全然時間の侵食を受けてないみたい。この壁画は周辺にあるいくつかの壁画と関わりがある。古海から生まれ、また卵となり古海に戻る。寿命族が輪廻する過程が描かれているんだ。へえ、封印と関係があるのかな。あるかもしれないな。知れない、うん、思い出せないのって辛いよね。わかるよ、うちも何も思い出せないから。寿命の棒鉄、諸将渡り歩く、破月凛凛、真珠は爽快に沈む。月日が経ち、700年ぐらいが過ぎると寿命族、竜の血族たちは再び卵と化して古海に沈む。そして次に脱輪する時を待つんだ。寿命のイラン、月を浴びて花を預かる。往々たる古海、月を浴びて再来する。この壁画は寿命族の卵が破月古海で脱輪し生まれ変わる瞬間を描いている。寿命の青年、雲銀水夢、総流は天に舞い各所へ帰する。この壁画は学問を収めた寿命族が泉州の各地に散り、同盟のために尽力する壮年期を描いている。どうかしたのか封印の解き方の検討がつかないようだが。うん。試しに周辺の壁画を調べて。どうかしたのか封印の解き方の検討がつかないようだが。うん。試しに周辺の壁画を調べてみてはどうだろう。封印と何か関係があるかもしれない。どうかしたのか封印の解き方の検討がつかないようだが。試しに周辺の壁画を調べてみてはどうだろう。封印と何か関係があるかもしれない。三層への礼拝が終わったな。次は剣木の玄魂に向かおう。剣木の目がまた伸びている。元老だ、もう時間がない。若様、本当に
月炎よ、主らは我を恨むか。わかりません、若様。全く恨まないといえば嘘になるでしょう。しかし、うまく言葉にできません。長老は言いました。私たちは元より泉州で暮らす種族ではなく、泉州が住まう場所を与えてくれたと。ならば今こそその恩に報いる時でしょうか。そうだな、その恩に報いる時だ。あれ何？竜？着いたか。ここが剣木の原庫、豊穣の神の御業が宿る地。三層を礼拝し、酒もぎを彫金せよ。つまりここのことだ。竜の力を受けて玄魂に竜の形をした木のコブができている。今最後の封印を解こう。準備はできているんだね。客人はナフの将軍だったか。あの悪者、やっぱりここでうちらを待ってた。ここまでだよ元老。恩人様も来ているのですね。焦らずとも、身支度が終われば会いに行きますよ。薬王秘伝がうぬぼれるのもうなずける。この剣木は確かに生を作り出す力を持っている。諸君、くれぐれも気を抜かないように。炭鉱殿、私の背中は君に任せた。わかった。元老のやつ、何してるの？その名を恥じる。これで何ができるか試してみるとしよう。そう、泉州に長命をもたらした力で壊滅を与えようではないか。元老め、剣木から奪った力を使っているようだ。諸君はあれら原価の大将、私が奴の肉体を撃とう。
弱き者のために。体言を吐きよって、剣木が生み出したこの尊き体を打つなど、わらわにとってこの場にいる全員が虫けらに等しいというのに。気をつけろ、なのか。亡者は再び降臨する。運気必勝。奪ったならば償ってもらおう。さあ逃げてみるがよい。鶴ごとき切り落とせばよい。強がりよって。元老、その陰謀は実現しない。生死虚実、一年の間内同点減刑、聴無一角。私が守る弱き者のために、槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。千秋飛翔。騎兵の出番。高校たる異例よ、我が命に従え。ダンス。王城の殿。僕の解釈に身を委ねるといい。争う意味はない。私が指揮しよう。忌み者を排除する。吹き飛べ。命を生い茂るのだ。難攻不落。天使を授けん。安心しろ、王者は再び降臨する。奪ったならば償ってもらおう。今さら後悔しても遅い。今だ。生死虚実、一年の間なり同点減刑、聴無一角。大丈夫、問題はない。どけ。
騒ぎを起こしたくはない。せいはっ。残念ながら選ぶ相手を間違えた。ダンス戦闘第一よ、我れ好みこそ純種の矢尻、運気必勝。争いに意味はない。はっ、せっ、はっ。僕の解釈に身を委ねるといい。厄介を避け。かたじくん、高校たる異例よ、我が命に従え。ダン大丈夫、問題はない。千秋必勝。どけ、騒ぎを起こしたくはない。生死虚実、一年の魔なり、同点流儀、超無意企画。私が守る、弱き者のために。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。吹き飛べ命を、生い茂るのだ。残念ながら選ぶ相手を間違えたよ。天使を授けん。私が指揮しよう、運気必勝。てもらおう。争いに意味はない。好みこそ純種の矢尻、意味物を排除する。生死虚実、一年の魔なり、同点流儀、超無意企画。ダンス戦闘準備、難攻不落。元老、その運気必勝。騎兵の出番。高校たる異例よ、我が命に従え。ダンス。今さら後悔しても遅い。はっ、せっ、はっ。僕の解釈に身を委ね。虫けらを潰すのに
乙星ほど適したものはない。宇宙のすべては壊滅を迎える。豊穣も純守も例外なくな。泉州の将軍様はそのビビたる力でこの三炭鉱殿、あとは任せた。勝利を手にしたと思ったか言動。まさかお主、不朽の竜の血族か。おお、今さら剣木を守る役目を果たそうと。この身こそ純守の矢尻、泉州飛翔。弱き者のために、槍先に火を。騒ぎを起こしたくはない。炎の槍を断ち切れ。天使を授けん。かたじけ、王者は再び降臨する。奪ったならば償ってもらおう。私が指揮しよう。耳物を排除する。誇りを払い誕生せよ。大丈夫、問題はない。厄介を避け。壊滅の懲罰。争いに意味はない。今だ。生死虚実、一年の間なり、同天元気、超無一角。私が守る。難攻不落。残念ながら選ぶ相手を間違えたよ。この身こそ純守の矢。運気必勝。騎兵の高校たる異例よ、我が命に従え。ダン。どけ。騒ぎを起こしたくはない。攻撃のチャンスだよ。泉州飛翔。僕の解釈に身を委ねるという。天使を授けん。助かった、ありがとう。王者は再び降臨する。争いに意味はない。せいはっ。誇りを払い誕生せよ。大丈夫、問題がない。厄介を避け。壊滅の懲罰だ。忌み物を排除する。どけ。騒ぎを起こしたくはない。今だ。弱き者のために槍先に火を。
炎の槍を断ち切れ。私たちを虫けらと言ったな、元老。虫けらとほぼ互角に戦っている君も絶滅大群の中では初めてなんじゃないか。それはつまり他の絶滅大群にも会ってみたいという意味か。残念だ、お主らにその機会は訪れない。平民は亡者を再び降臨する。奪ったならば償ってもらおう。生死虚実、一年のマナリ。同点意見、超無意義格。その技はもう見飽きた。高校たる異例よ、我が命に従え。ダン！騎兵の出番。高校たる異例よ、我が命に従え。ダン！やつらよ、避け。助かった、ありがとう。攻撃のチャンスだよ、大地を割れ。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。生死虚実、一年のマナリ。同点意見、超無意義格。ありがとう。亡者は再び降臨する。奪ったならば償ってもらおう。時間も無駄だ。先を飛べ。
僕の解釈に身を委ねるといい。一年のマナリ同天元気超無意企画はっ解釈に身を委ねる厄介を避け奪ったならば償ってもらおう騎兵の出番高校たる異例よ我が命に従えダンこの身こそ純種の矢尻忌み者を排除する静止虚実一年同天元気超無意企画ふっはっガイジン死に際の虫けらがあがく姿は実に惨めで美しいお主らをボイドレンジャーに変えよう壊滅の力に蝕まれナヌーク様の駒となるがよいよし決めたこの傲慢極まりない戦州の将軍からにしようボイドレンジャーに帰ったらラフで再び雷鳴が起きるだろうかそんな壊滅は実に楽しみだ
お主。だが失ったのはわらわが作った肉親でしかない。果たしてお主はいつまで持つだろうな。泉州が壊滅する日はすぐ訪れるぞ。さあ、壊滅の寸評よ、ネギオンに次ぐ純粋復讐は必ずや果たされる。ケイゲン、大丈夫？ああ、なんとかね。相変わらず息が合っているようだ、私たち。元老、恐ろしい敵であった。もし彼女が壊滅の力を私の体内に注ぎ込み、私をボイドレンジャーに変えようとしていなければ、勝敗はどうなっていたかわからないだろう。これも炭鉱殿のおかげだ。君の見事な一撃が私と緊密につながっていた元老に重傷を負わせ、彼女と剣木の結びつきも断ち切ってくれたんだから。そういうことだったんだ。炭鉱が槍であんたを刺した時はびっくりしたんだから。残念ながら壊滅の指令はそう簡単に滅びはしない。だがしばらくは元老の力も落ちたままとなり、剣木に再び手を出す心配もないはずだ。ただ正確の封印作業にはまだ時間がかかるだろうが。それらのことは不元道に任すとしよう。私は眠気が。ちょっとケイゲン、目を開けて。こんなとこで寝たらダメだよ。ねえ、起きてってば。あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。手合わせしてみない？